トウモロコシ。よいしょ。ちょっと大きさが、サイズが。塩。さあ、出来上がるのを楽しみに待ちましょう。トウモロコシがだいぶいい感じに焼けてきました。途中醤油垂らしながらやりよったら醤油の焦げるいい匂いがしてます。食べてみたいと思います。いただきます。こっちを切るか。うまい。これトウモロコシもいいですね。甘い。醤油がかかっちゃうところがまた香ばしくていいですね。ワンタンもつけました。